と風車。遠いわ。加えない。すごい煙やなあれ。もくもくや。雲みたい。なあ、雲みたいやな。あ、紐ほどけた。わっ落ちた。渡してねちょっと待ってね。そこや。言うの全然違うとこ吹いてる。吹いなあ、私も思ってて。適当に吹いて赤くなるとこ探して。葉っぱやから空気で層ができへんから。なあ。あ。紐ほどけたい。よいしょ。はい。やる？これ見て。ちゃんと入れたら下がる。これで葉っぱのつかめるんだって。やってみて。やってみる。これで石を。石入れたらあかんよ。つかめない。もう一個あったやろ。そこに落ちてる。踏むで。こっち見てみてもらって。これでキュッて、この耳とかまた危ない。ここつっとくな。これはダメだ。こっちにしよう。使う？寝た。もういつも通りの時間で。一回。これが。9時過ぎには2人とも寝て。話す準備？箱危ない。こっちも。そんなんいっぱい入れない。そうだね。ねんくんちょっと待ってよ。で、葉っぱ入れるの、葉っぱ。ダメ。消えちゃう。葉っぱ入れるの消えちゃうよ。早く葉っぱ入れないと消えちゃうよね。はくちゃん、葉っぱ入れて、葉っぱ。葉っぱ入れて箱も。葉っぱ入れて。全部入れていいこれ。それダメよ。それじゃない、葉っぱ。これ。違う。葉っぱ入れやな消えちゃう。早く。危ないよ。まず消しましょう。そこ入れんのね。いいって。いいよ、もう好きにしたらいいよ。そんなとこ入れる。ね、後で入れて。あとでいらない。1、2、全部入れてね。ええよ。なくなったら入れへんよ。はい、あっち。あっち。入れた。もうなったな。入れていい？うん。でもね、気をつけて。反抗期一回置いて。はい。見えた。逃げろ、はくちゃん。ハクその格好めっちゃ可愛らしい。何やったっけ、お猿のジョージ？ジョージの服がめっちゃ似合うよ。うん。顔が悪ガキの顔してるから。俺今日昼からちょっとピーロ行ってあれ買うてこうかなと思って蚊取り線香。雨やったらと思ってんけどな、意外に晴れてる。まさかこんな真っ昼間から焚き火するとは思ってなかった。なあ。清掃兼。
子供らもアウトドアになってるな。なるし。で、タクちゃんそっち危ない。手袋のどの？もういい。シャシャすんの？またしてな。ちゃんと。ゆっくりゆっくり片方ずつ。オッケー。これで。飽きてきたんかい。で、それちょうだい、お父さんに。踏んだらあかん。踏んだら曲がってまう。いうのここ突っ込んでくる。うわ、風で。うわ、風で。それスチールのあれで向こうからブワーッと吹いてきたらめっちゃたまるけどな。